こんにちは、参議院議員の西田昌司です。今日は3月の2日の水曜日であります。今日参議院の本会議場でもですね、ロシアの、軍事侵略に対する、ウクライナに対してのですね、非難決議が、先ほど、可決されました。今回ですね、ロシアが、力ずくで、国境変更させるというのは、これはもう国際法にも違反する行為でありますので、当然非難されるべきであります。しかしその一方で、そのなぜそういうことになったのかという背景についてはですね、私が別の動画でも話してますように、これは週刊西田でも話したんですかね、要するにもともとソビエト解体からその後のですね、 NATO がどんどん東側に拡大してくると。でロシアにとってはまさにですね、もともと自分たちの、一体的な国であったものが次々ですね、西側の、軍事同盟の中で引き込まれていくとですね、まさに、国存亡の危機になるということで、危機感を抱くのは当然で、ですからそこに、そういうですね、原因を作っているのは、西側のそういうやり方で、特に、その裏側にはですね、巨大なこの国際金融資本などですね、ロシアの資源の再分配をめぐるですね、思惑があるということを申し上げてまいりました。しかし、だからといって、じゃあ軍事的な行動にとっていいのかという話になるんですけれども、そうならないようにするために、外交的にもそういうことをですね、ソビエトにさせないように、ロシアにさせないようなことが大事だということです。ですから、表面上の、暴力はダメだという、ポリティカルコレクトネスですね。それだけにこだわって、単に何でも、戦争反対、平和賛成というような話じゃなくて、もう少し、じゃあどうすれば平和が維持できるのかということをしっかり考えるというのは非常に重要なことだと思います。で、その中で、先日、安倍元総理がですね、ニュークリアシェアリング、ということをお話になりました。これは先ほど言った NATO、NATO 軍にですね、この要するに、その西側諸国、ドイツなんかはもちろん核持ってないわけですけれども、ニュークリアシェアリングということで、この NATO 軍が、実際アメリカということなんですけれども、そのことの使用についてはシェアリングすると。自分たちも当事者としてですね、そのことについて、シェア、核兵器についてのシェアをすると、そういう仕組みを、NATO では取っているわけでありますけれども、そうしたことも含めですね、要するに核抑止力ということを、このシェアリングということで考えるというのも一つの方法ではないかという現実に、ヨーロッパで起きていることを念頭に置いてですね、発言をされたわけです。当然私はそれはもう議論したり考えたりすることはもちろん重要なことだと思いますが、またぞろですね、とんでもない発言だと、被爆国であるのに、核を持つなんて話がですね、言っていいはずがないという形の、またこれもポリティカルコレクトネスですね、政治的にはその通り、正しい核兵器なんてものはないのに、越したことはないし、核兵器を廃絶する、それが一番だということになるんですが、しかしこれは現実問題、核兵器がありですね、何千何発も何発発もですね、それぞれ持っており、それがですね、現実の核抑止力となっているのもまた事実です。でこの事実を無視して、ポリティカルコレクトネスだけにこだわってですね、議論するというのは現実を無視してですね、要するに思考停止に陥ってしまうわけですね。で自分たちの、見たい事実、現実だけ、見たい、この理想だけを、頭に置いてですね、現実で起きていることを見ないと。こういう議論というのはですね、一番、身の安全を、この犯すことになる。一番危険なことになるわけですね。で先ほどの、ロシアとウクライナの問題もそうなんですよね。自分たちで、西側諸国に入って、行くという、ウクライナの方がそういうふうに、決めていったということを、ロシアがですね、そこを、そんなことはダメだと言って力ずくで抑え込むのは間違いだ。それはその通りです。
しかしもう片方の現実としてですね、ソビエトの解体からの経緯をいろいろ考えていったときにですね、まあ、違う現実がやっぱりあるわけですね。まあ、そういったことも含めた議論が大事で、まあ、安倍総理のニュークリアシェアリングというのはですね、まさに現実の政治の世界で、まあ、世界のトップとですね、長い間渡り合ってきた、さすがに、そういう現実の、様々な外交の経験、これをお持ちの方の発言だと私は、高く評価をします。そしてそのことを非難する方々の発想というのはですね、都合の悪い現実には目を背けてですね、理想を語っておけばいいと、まさにポリティカルコレクトネスだけにこだわってしまう。これは政治家とは言えない。そしてそういう態度がですね、実は一番身の危険をもたらすんだと、このことをぜひ皆さん方にもご理解いただきたいと思います。ということで今日は、安倍総理のニュークリアシェアリングについての私の見解をお話しさせていただきました。本日もご覧になっていただきましてありがとうございました。